公示、阪神門別ゲートが1軍登録、西勇輝が抹消。阪神は19日、門別ゲート投手を出場選手登録した。代わって巨人戦で好投した西勇輝投手の登録を抹消した。高卒2年目の門別は今季中継ぎとして開幕1軍入り。5日に先発調整のために降格していた西勇は開幕ローテとして3試合に先発し、未勝利ながら18日巨人戦、甲子園で8回1失点に抑えるなど安定した投球を続けていた。開幕から木曜が登板日となっていたが、25日から3週連続で木曜の試合が組まれておらず、投げ抹消となった。29日から再登録可能となる。当初は21日のウエスタン工夫早手戦に先発する予定だった。18日に1軍の連絡が来た、びっくりしましたと率直な思いを明かした後、少しでも多く投げられるように、点を取られないように、無失点で終われるようにというのを目標にやっていきたいと思いますと誓った。現状先発6人が好調なだけにあるとしたら、大竹の代役かな、担ぎ起用かな。一度1軍の先発を見てみたい。いずれにしても早く投げているところを見たいです。今年の正志と大竹が今後どう転ぶかわからないので、門別くんは中途半端な起用しないで先発待機させときましょうよ。別に及川でもいいけど、少なくとも一人は救援。大竹とか伊藤とか本調子じゃなさそうやから、思い切って休ませてもいいのに。何のための先発調整か。明日の大竹あたりで立ち上がりが悪けりゃ、そのままスパッと早めに変えようと思ってるのかな。やっぱりにしましょうやな。門別登録か、マジで中継ぎなんか。大西が投げましょうか。でも門別今上げるってことは、また中継ぎで使うのか。中継ぎかよ、わらわら。大竹を1回飛ばして門別来るかも。でも中継ぎなら B3 のがよくね。エグい球投げてたぞ。門ちゃんチラッと練習見えたけど、岡留と一緒におったような、謎タイミングやけど、どうするんやろな。西は登板機会ないからかな。門別は論部要員か。先発させたれよ、モチベなくなるぞ。島本はオープン戦から良くなかったので、門別を中継ぎへ入れたのに、2軍降格は先発再調整じゃなかったんか。門別使いたくてしゃあないんやろな。ビーズリーもええんやけど。門別は覚えたフォーク1軍でも使えそうみたいや。ほんま器用な子。中継ぎ予定立ってよ。相当リリーフかしんどいんだな。保育育せんいい加減にしろ。明日大竹がやっぱりダメなら、そのまま門別が入るんじゃね。大竹が復調したら、そのまま中継ぎ待機。その可能性が高い気がする。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。